はい、おはようございます。おはようございます。はい、今日はですね、動画に撮ってない平日の間にガス屋さんがガス給湯器をつけてくれたので、ようやくお風呂が使えるようになるんですけれども、おー、そのためにこれにまだ水道が接続されてないので、そうだね。普通の冷水とそうそう。温水の活況ポリカ、そうだね。活況ポリカンを接続する形になるね。やっぱ寒い地域で地中に埋めなきゃいけないので、そ40センチぐらい、う。いや、40センチ以上だけど、40センチにしよう。ああはい、じゃあ40センチの深さで直樹さんが立ってるところに水道管が出てるんですけれども、そこからここまでですね、40センチの穴をずらーっと掘っていこうと思います。あとは水抜き線も設置そこいらへんにね、こつこにね、けて、不等線っていうか蛇口のやつも取り付ける感じかな。そうすればここは完璧になるんじゃね。とりあえず部品を買いに行かなきゃないので、今は穴掘りを進めていこうと思います。はい、熱くなる前に今やるしかない。はい、じゃあよろしくお願いします。よろしくお願いします。で、このコンパネオレンジなおさんがどうしても嫌だというそうですね、ちょっとこれは後で別のやつに変更しておこうと思います。はい、めっちゃ目立つのでまあ業者さんにはお任せだったからね、いやそれはしょうがないんだよ。希望も言ってないし、とりあえずつけて、ただオレンジびっくりしたなっていう出だしは良さそうですか？結構掘れるよ。いいねいいね。じゃあ私は反対側から掘るか。早速発見してしまった。何が？セミがさ、最初ここに抜け殻あるなと思ったのさ。そしたらずーっと行くとここに羽を伸ばしてるやつがいる。本当だ。今羽化したばっかりなんじゃない？そういうことなんだね。朝羽化して緑の羽からね、違う羽に変化していってるところだ。これはかわいそうだからそっとしといてあげる。そうだね。当たんないように。そっち側から行くか、真ん中あたりから行くか。今下手にそれでここら辺から始めればいいだけでしょ。そうだね。よし。だいたいそっちの方に掘るのね。基礎が結構来てんのかなと思って。こんくらいでいいんじゃない？まあついでにこの必要ない塩ビも取っちゃおう。そこまでいかなくてもいいよ。早めにセミが避けてほしいけどな。ここにブロック入ってんの？結構深くこっから大きめに穴開けない。前のやつか。こんなもんでいいと思う？30はでもいったよね。ダメかな？いや、まあ完了した。私がちょうどさっき今やめたところにブロックがね、縦に入ってるから。どう入っていくかによってめんどくさくなるな。こう入ってるんだって。ここにもいるな。この葉っぱの裏にもいるな。セミ？じっとしてるセミ。生まれたて。脱皮したて。あれ、ジンくん。入れ違ったのか。にゃおって遠くで返事してた。あれ、お前さっきあっち側に行かなかったかみたいな。誰もいねえ。追っかけてったのにみたいなね。ジンくんいないとああやって泣くから。まあ深さはこんなもんかな。とりあえず一列掘り進んだ。直樹さんの予定よりは早いんじゃない？思ったよりね。やっぱここ柔らかいから。ゆっくり転んだ。転んでないっす。よろけただけです。
こに縦にブロックが入ってて、こことここにさらにそのコンクリートブロックの土台ですねのコンクリートが入ってます。はい、これで前に屋内から水道管外に出してたところからですね、給湯器までずーっと穴が掘られました。で、今ここに縦にブロック入ってるのがちょっと水道管が通れないので、コンクリートの発力機で発っていこうと思います。6時40分でこの厚さです。だいぶ暑くなってきました。まあ元牛舎だったんで、その名残ですかね、これは。6時40分でこの厚さです。なんか蒸し暑いもんね。昨日雨降ったからね。昨日っていうか今朝まで雨降ってたからね。まんま重くない？重い。でしょ？ね。でこぼこエリアは私には無理だなと。任しそうだった。途中の平らなところでもちょっとよろければ。行っちゃうよ。だって猫車にいっぱいっていう。ちなみにこのガスの給湯器が、ガスの配管がずーっとこう母屋の上の方を取っていってます。母屋の上の方を通って、でこっちの西側の方の壁にあとはガスボンベを置くだけっていう感じでセッティングしてくれてますね。ちょっとここのボードも後で変えるか色塗るかして周りとバランス取りたいなと思ってます。汗かくとペタッ。肌着着ればいいんだよね。そうだね、中にね。1枚着た方が結果的に涼しいから。そんな感じだ。一応買ってきたやつ、これが水抜き線。もう一本欲しいけどね。そう、温水用、水用っていうことね。そう。そっちの長いのは？こっちは外水道用。そういうことか。なんと2万円。高っ。なんか想像以上に長いんだけど、地中に埋まる分が長いからっていうことか。こっからだから。だいたいこれがこれよりちょっと高いぐらい。こんくらいまでしか出ない。ちょうどいいんじゃね？外水道が裏にねちゃんとつくと便利になるね。ちなみにその外水道の蛇口はあるの？買ってきてるよ。なおさんがご希望の。なんか希望出したっけ？希望出してる。そうだっけ？記憶にないんだけど。自由にも。上にも向くっていうやつね。確かにそれは言った。合計ホーマクとパワーで買ってから足りなくてね、一箇所で揃わなくて、とりあえずホーマックは3万5,000円。おお、高え。パワーの方は7,548円。さっきいくらって3万5,000円って言ったっけ？ 3万5,000円。4万3,000円ぐらいか。でまだ足らないと。だいたい5万ぐらいですね。これ多分これ1万円ですけど、これ追加でもう1本とジョイントが欲しい。それ用の。とりあえず今は砂利か？今は砂利と仮置きしてみるっていう感じ。そういえばこっちの裏が2週間3週間ぐらい経っちゃったらめっちゃ伸びたんですよ。伸びすぎじゃないですかっていうね。ジャングルになった。まあ幸いね、この間集めたからさ、枝とかはないから草刈りはしやすい。草刈りはズダっていけるんですけど、前はねキックバックを警戒しながら
何があるか分かんないっていう感じで草刈りしてたからね。あ、ジンくん出てきた。出てきたくないなーみたいな。暑いなーって。こっち来ないみたいな。ああ、行くよ。戻ってた。戻った。あ、よしよし、来たな。日陰に。日陰に。はい、来たよ、ジンくん。ほら。撫でてもらいな。お尻。離れる。遠いよ。暑いんだもんって。遠いよ。こっちおいで。今来るよ。ああ、はいはい。はい、行こう。はい、ここまで入れて。俺、日向出たくない。暑いからな、もう。うん。日陰ギリギリのところで撫でてもらってる。手はちょっと出てるけど。すっきりしたな、ジンくん。ジンくんほんと痩せたね。お腹がシューってなった。お腹にくびれが出てきた、ほんと。まあ、毛もね、だいぶむしり取られたからな。むしり取ってないっけ？ああ、そうか。ちゃんと毛づくろいしてあげた。そうそうそう。よかったね、ジンくん。なでなでしてもらって。ちなみにこの指は怪我ではありません。かぶれです。かぶれです。満足で。見て。微妙そうな顔してるよ。でも気持ちいいっていう顔じゃなかったけど、悩んでるかも。いいですか？満足しましたか？ジンくん出てきた。足りなかったらしい。いや、多分今日陰に行くよ。日陰、あれ？日陰ねえわ。日陰がいいんでしょ、ジンくん。そっちはそっち。そっち日陰だよ。私の陰に行った。よし。浸透させる用の砂利ね。うん。めっちゃ走ってった。猫なのにダカダカ音するな。すげえ音してた。よしと。よいしょ。が必要ですか？仮置きに。イメージとしては。言えば渡そうと思ったの。あ、そういう。と自分で取りに来た。どこら辺につけるこれ？別にもうまとめちゃって近くでもいいんじゃないの？とりあえずね。ここの水抜き線にはボックスつけるつもりしてる。箱。ガード、屋根からこう雪落ちてきた時にガードするためのやつ。ちょっとここら辺？うん。でいいんじゃない？じゃあここら辺ですか。なんかまとまってた方がかえってすっきりすると思う。点在してるよりは。じゃあここに1本でもう1本、立つような形になるね。つうことはそっち側を掘ってやんねえとダメだな。こいつの下？こいつの下にも水抜きしないとダメだから。はいはい。ここの下も20センチぐらい掘って砂利入れて。そしてまた穴掘り。道が決まれば。硬い？そこ。いや、さっき割ったやつがこっちに流れてる。私ちょっと網戸の網張る窓のサイズ測ってくるね。おお、すげえ綺麗になってる。これ今表側？洗って今裏側だから。ピカピカです。ピカピカになりましたよ。汚い方取ってないけど。見したかったね。こう流しててさ、線に沿って綺麗になっててた。汚れが流れてってね。汚れが流れてって。
いや、ひどかったもんな。うん。魚雷の筋を描いてる。見て見ぬふりをしてたけど、洗ってなかったっけ？洗ってない、こっちの窓だけ。ああ。表側は一回全部洗ったんだけど、うん。こっちだけまだやってなかったんだよね。うん。自分は穴掘りが終わったので、浸透させるために砂利も入れました。その上に保護するために砂とか水抜き線とかそこら辺保護しつつ埋めていく感じですね。深さも結構あるので固定する必要もないのかなっていう感じはありますけどね。何せ40センチぐらいは下に埋まってるんで、あとは配管接続ですね。やれるところやっていきたいと思います。じゃあカバー開けて中の状況確認して、こんな感じです。中の方ですね。これがドレーンになるんで、塩ビ管つなげて下に落とす感じですね。ドレーン、オーバーフローか。そのまんま水が出てくるところなんで。で、こちらが緑の方が給水ですね。こちらの方には逆流防止弁付きの弁を取り付けたいと思います。で、そのまま下に行って水抜き線に接続ですか。で、こっちの温水ですかの方はバルブも何もなしでそのまま下に下ろしていって、で水抜き線、これはなんかドレーン用っていうか両側の方が抜けるようにっていうやつですを購入してきてつけたいと思います。特殊なものなんでちょっとホームセンターに売ってるかどうかわかんない。最悪来るまでは一回埋め戻してやるような形になるかもしれないですね。つうことでまずは水抜き線のところまで配管を持ってきたいと思います。ジンくんがソファーの上で寝てたらなおさん怒られたそうです。若干ショックを受けてるようですね。はい、給水側に逆止弁付きのバルブですね。こちらをつけたいと思います。友達の水道屋さんに聞いたら袋ナット形状の方がメンテナンスするときいいっていう話で、これを購入してきました。よいしょ。はい、ピンクのところが出れば OK ですね。そうしたらつなげていくこんなもんすかね。あと水漏れチェックもあるんで少し見えるようにしてくださいね。ここも袋ナットの方で留めていきます。パッキン入れてですね。とりあえずつながったそうです。じゃあさらっとね、さらっみたいなそこが開封されるのは1年ぶりぐらい？去年の夏土間売ってたよね。去年だっけ？一昨年だっけ？わからん。何やってた？多分去年だと思うけど。つなげます。はーい。よいしょ。入った。はい、ちゃんと入ったよっていうピンクになりましたね。はい。はい。で、これでカバーをしっかりかぶせておいて、これは今何を？これは導線っていうか水道の蛇口のやつに白用ポリの配管を接続するために加工が必要です。すげえ鳴き声の鳥だな。あ、サギだ。サギってこんな声なんだ。サギすげえな。アオサギだった。あんな声なんだね。グギャーグギャーってなんか映画でもそんな感じで泣いてたような気がする。こんな声だったっけか。あれでしょ、ジブリのやつでしょ。ジブリの君たちはどう言ってるか。ここにももう一つ欲しいんだけど、それがないっていう話、それとそれを持って買い物に行かなきゃないね。そうそう入った？また入れてる。ここからはい、入れましたね。ピンク近すぎてぼやけるそうか。こんな感じですね。
置く場所に点々と置いてってみたら、上の方にでも実際につなぐつもりで。はい、材料買ってきたんで仕上げに入りたいと思います。これでもう完成できるはずで、接続するためのジョイント作ってたんで、その途中続きやって完成させます。はい、つなげます。こんな感じですね。もうぴったり。なかなかうまくいったんじゃないですか。こんな感じですね。まあそこなんでそのままでいいと思うんですけどね。はい、今度は水抜き線ですね。流れ方向に合わせてやらないとダメっぽいですね。まあ、矢印側の方が水が抜けるって感じですか。でそこから先の方は水が抜けないっていう感じですか。でこれはドレーン専用湯抜き線になります。矢印はないですね。でそこは1本です。ってことは給湯器側も抜けるし、そこから先のお風呂とか台所とかそこら辺も全部一括でこれ1本で抜ける感じになりますね。さっきのは給湯器側だけっていう感じで。活況ポリの13で8分の3サイズですね。でこっちも13になります。でネジが8分の3になるんで、ちゃんと合うやつを購入してきましたね。はい、でこんな感じになりました。で向きを巻き違えずに接続します。とりあえず接続は完了して、でまあ漏れがないか給水側の方はチェックしてね、給温水側の方はエアー通して、でゴミとか全部取った状態で蓋しました。まあ、ちょっと漏れがあるかどうかは水通してみないと分かんないですけど、給水側は水は通してチェックして、温水側の方は水通せてないからさ、まだエアーだけでチェックしたよっていう感じ。まあ漏れてないことを祈って埋めます。大丈夫だと思います。水抜きのバルブの下に砂利入れて浸透しやすいようにしてるんで、あとは塩ビの配管とかそこら辺保護するために砂を敷いて、でその上から土を乗っけていく感じになりますね。で砂を入れる。それ何の意味があるの？この配管塩ビのやつがさ、うん石直接だとさ、うん傷ついて割れる可能性があるのさ。上に重量かかればね。だから砂だと重量かかっても傷つかないっていう保護材的な感じだね。3匹いる。僕の初めて見た。このヘビ3匹喧嘩してたよ。あ、いる。1匹はいる。見えてる。もう1匹どこ行った？あ、探してる。あ、いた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 。こっちに行ったのか。びっくりした。縄張り争いか。ああ、その可能性はあるな。
それはクロスになっちゃうの？どうしてもなんかそんな感じになっちゃうね。まあ俺の施工の仕方がちょっとまずかったっていうのもあるけど。だいぶ楽でし楽。腰使わなくていい。ょ？そう腕の力は使うけど腰は使わない。監督ちょっと離れたところでしっかりチェックしてるよ。今顔そらしたけどさっきずーっとこっち見てる。プレッシャーかけないように気使ってくれてんだよ。今なんか虫かなんか見つけたんじゃない？あ、そうか。いいんじゃないですかオね。ッケーじゃないですか。よしと。いいんじゃないでしょうかね。出来上がり。まあそのうち多分慣れてくると思うけどね、あっちの方に。っていうかまあ後でここ全部暗渠をずらーっと掘って入れるのもいいだろうね。ただまあ先の話だ。終わったかーって。まああとはね、雪とかが降って埋もれてしまうからカバーつけてやってね。じんくん終わりましたよ。終わったよ。暑いよ。よし、じゃあ撤収、撤収して竹を運んでぶどうをやってぶどうをカンカン打ち込んでですね。はい。じゃあ移動。先にぶどうの方がいいかも。おー、入った入ってる。もうちょい貼れる？こんばんは。どうすか。とりあえず形にはなった。軒下にしたんだ全部。暗くなったよ。はい、誘引もとりあえず終わったので、あっちの方はまだつるが全部短いので、長くなったらワイヤーの方に誘引していこうと思います。冬になったらここの露出している水道部分に凍らないようにですね、凍結防止のコードを巻いておくといいそうです。お風呂の照明と換気扇、直樹さんが接続してくれて、ついにガスが開通しました。こんな感じですね。さっきお風呂掃除したから濡れてるんですけど、自動と追い焚き機能もついためっちゃいいやつです。これでようやく古民家のお風呂も銭湯行かなくても汚れた時に古民家で入れるようになりました。ねえじんくん、やったよ。お風呂沸かせるようになったよ。よいしょ。みたいね。ガス屋さんにも甘えてたもんね。君は本当に甘えん坊さんなんだから。ガス入りました。ようやくですね。あれでバックで入ると想像以上に体感狭いだろうね。狭いよ。ねえ。かっこいいですね、みんな。